出しすぎとて事の葉は狂気になるやら。深淵の闇を抱えた大都会のドキウキさん、まんまるとした猫が鬼月とともに夜の刃とかして不安な胸中に突き刺してこそ詩人としての名を得るのだ。うさいてこぼれ落ちた星たちが不幸を照らす天国国家の傷を癒すためにや。さよなら両ホタルどもの人類捕獲計画によってまがいもののネオンがあちらこちらでこうこうとと思っておる。こら四畳半国家の片隅で盲目の売国奴と化すドッグミッションを目視した。これは犯罪史におけるプロパガンダなのだ。切り裂かれた袋から赤い花が咲き乱れる。憎しみに溺れた街